んにちは、せんちゃんです。今日は日曜日、今日は日曜日が日け今日は6月の日曜日ですね。鹿屋天気予報は雨。あそこで今日は私はね、荷物の起こる今雨けど、これはねラオスの野菜、高菜の切る、ラオスの高菜。今日は注文して10キロ、これは10キロ、14キロ。これまたいろんな野菜今から切って皆さんに見せます。よいしょ。こんな野菜ですね、準備終わりました。こんなの野菜はラオスの高菜みたいですね。これいろいろパクシーだり、そら豆少しだり、高菜。今から荷物送ります。はい、みなさんこんにちは、せんちゃんです。今日は日曜日、5月。今日は鹿屋天気予報は雨です。今日はお仕事はお休み、家です。そしたら私はね、今日は休みかな。ちょっと休みそうから。今日は荷物、ラオスの野菜の友達に3人分で送ります。何の野菜？これ見て、皆さん。これは、準備。今切って、袋入れた。これは、ラオスの高菜ですね。高菜みたいですね。これ、私。ちょっと、そら豆入れるかな。重いから、そら豆。荷物は友達に送ります。いつも私はね、やってるけど、皆さんに最近は荷物送ってみせなかった。今日は、荷物ちょっと、どうか皆さんに見せたいですね。だいたい少し箱は十何キロぐらいですね。これはラオスのパクシー。見て皆さん、とても綺麗だよ。どこに入れるかな。ここは、これはもう炒め美味しいですよ。これ。これかな。これはタイのパクシーですね。匂いはすごいよ。どうかな、入れるかな。これはね、日本はサプライって何かな、パパ。アスパラナ。アサプラナ。アスパラナ。アスパラナ。入れそうかな。これ見て。自覚して、パパ。どんなかな。これですね。入れるよ。閉めるよ。今何キロ見てみる。あ、11キロ。大丈夫だ。もう野菜出てくる。冰啊，送给你都没，别给你泡了嘞。哎呦 ，OK。